5歳の時に自転車の練習をして乗れるようになって喜んでいたのですが、事故によりできなくなってしまい、もう一度乗りたい気持ちが強いので応募しました。来年小学生になる娘へのプレゼントと挑戦し続ける気持ちを持ち続けてほしいので応募します。皆さんこんにちは、現代のもののけ姫ことまこです。今日はですね、以前やった10万人のプレゼント企画でハンドサイクルプレゼントということで、今日は北九州の小倉に来ています。はい、福岡県ですね。これから当選した方にプレゼント、今から行こうと思います。もう初対面なのでドキドキですが、はい、じゃあ今から会いに行きたいと思います。はい、行きましょう。じゃあ、はい、行ける方で、あ、いた、違う、こんにちは。めっちゃ緊張する。ありがとうございます。じゃあ、ハンドサイクルのプレゼントに当選した、はい、お名前どうぞ。ひやまことです。まこちゃん、まことちゃん、どっち？まことちゃん、まことちゃんまことちゃんです、ね、略してまこちゃんになるもんね勝手に私がちびまこちゃんってやんなんですけど、はい、春から小学校1年生になりますか。はい、ということで小学校1年生になるので、それも込めて一緒に入学祝いということでね。ハンドサイクルは初めてですか。初めてです。はい、じゃあ今日はハンドサイクルが乗れる場所に来てるので、今から初めて車椅子にセッティングして体験をしてもらおうと思います。嬉しいですか？はい、じゃあまず後でから乗った感想も教えてください。はい、じゃあ行こうか。はい、学校は普通の小学校に、そうですね、一応その土地で今待ってる感じです。ちゃんとバリアフリーがもともと研修をしてくださってて、今もうちょっと寄せた方がいい。あ、そうなんですね。寄せる、上げる気合よりちょっと多くなるけど、では分かります。ちょっと引いちゃうとつくんだね、でもタイヤに。あ、いい感じ。あ、いい感じじゃん。頑張れ。あとはもう筋トレしかないぞ、まこちゃん。腕の筋肉は必要なんだ。あ、うそ、さっきよりスピード出たじゃん。私は片手で追いつけなくなってきた。あ、いいんじゃない。右が変になっちゃうけど、それは仕方ないのね。普通に引いたら当たっちゃうのね。いや、そんなことはない。あと何、じゃあ普通に引かせてあげないと。これが一緒、左手と同じ。あ、そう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 。いいやん。どうですか、おもちゃん。楽しい、よかった。でも疲れちゃうからもう筋トレだよ、頑張って運動部と。いいねいいね、慣れてきた。そう、それをもっと早くこけるようになれば、もっとスピード出るようになる。あ、いいじゃん。あ、慣れてきたね、小美子さん。いいね、そう、背中をベルト押さえてるから前に倒れることはないから、こうグーンと押してもいけるから、背中で、そう、
いいじゃん。ちょっとこっち来れそう。あ、そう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 。あ、いいね、いいね。そう、ちょっとずつ。そうそうそう。いいですね。カーブ曲がれるかな。カーブのとこまで行ってみよう。はい、頑張れ。左に行って。はい、いいね。そう、ちょっとずつ倒す。ちょっとずつ。あ、そうそう、ちょっとずつ。あ、うまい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 。あ、いいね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 。あ、いいですね、いいですね。あ、いいですね。あ、いいですね、いいですね。あ、曲がれますね。あ、いいじゃないですか。大丈夫、疲れない。え、もう大丈夫。いいね。グレーク。どう？良き？楽しい？これからも乗れそう？まあ大きくなったらもっと乗りやすくなるからね。今ちょっと握るのもねちょっと大変だけど大丈夫。まだ行っていいよ。そうそう。すごい、ほら走ってる、走ってる。いいぞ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 。急にめっちゃ慣れたけどどうした？さすが吸収力が早いですね、子供は。マジで、林がすごい連想みたいにならない、すごいよ。いやマジでかっこいいよ。でもちっちゃい子が乗る方がめちゃくちゃかっこいいね。すごい。あ、いいね、カーブいいね、いいね。いいね、頑張れ。もういっぱい乗ってね。疲れた、さすがに。飛ばしすぎたでしょ。サゴちゃん、負けすぎだよ。めっちゃ負けすぎる。イエーイ。はい、ゴールということで、あ、いい、お、いいね、さっきより上手くなった。疲れたね。いいよ、マスクずらして遠くにいる。どうでしたか？疲れてない。疲れてない。でも楽しかった。これからこれで遊びたい。もういっぱい乗ってくれ。もう君のものだ。お孫ちゃんのものだから。もう好きなシール貼っていいから。ベタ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 。だって黒じゃつまんないでしょ。でいい。でも好きなシール貼っていいからね。もう自分色にしちゃって。シールないよ。シールないの？好きなキャラクターもいないの？いないの？のこちゃんシール持ってきたらよかったね。あ、いらなかった。いらないって言わないでよ。でもまさかさ、あれがあるんです。渡したいものが。え、何？そんなそんなテンション全然見せないのに。ありがとう。何これ、かわいい。もののけ姫さん、今日はよろし、夜になってるけどよろしくなんて。間違えた。ありがとう。まこちゃんとまこちゃん書いてくれたの？嬉しい。やだ、嬉しい。いっぱい字間違えてるね。嬉しい、ありがとう。じゃあ、いっぱい遊んでねということで、動画は今回にしようかな。じゃあね。え、動画見たときある？まこちゃん。まこちゃん。じゃあ最後のご挨拶するのでいいですか？はい、一緒にいいですか？写って。はい、ということで今日は10万人のハンドサイクルプレゼント企画で、まこちゃんことまことちゃんだね。まこちゃんことまことちゃんにお届けに来ました。
こんな可愛いお手紙ももらって喜んでもらえてよかったです。はい、ということでこの動画が良かったなと思っていただけたのであればぜひいいねボタンとなんか貸しますけどぜひチャンネル登録を、はい、よろしくお願いしますって言って、はい、チャンネル登録よろしくお願いします、よろしくお願いします、はい、子供の力を使ってます。はい、では本日も最後までご視聴ありがとうございました。はい、バイバイ。やるんだ。いいよ。やる。本気でやれ。マスク取ってね。いつも家でやるんじゃない。はい、いつも、はい。どうぞ。待ってね。いいよ。なんと、はい、カメラそこね。はい、どうぞ。こんにちは、まこです。